皆さんこんにちは。近年欧米諸国を中心に合法化の動きが加速している大麻ですが、日本をはじめとしたアジアを中心に現在でも大麻を厳しく罰している国が多く存在しているのです。そこで今回は大麻の罰則が厳しい国について紹介します。紹介する国はこちらの8カ国になります。これらの国で大麻を吸うのは危険なので注意しましょう。それではお楽しみください。まずは日本です。日本の刑罰は大麻の所持、常住、譲渡が5年以下の懲役、営利目的の大麻を所持、常住、譲渡は7年以下の懲役、大麻の栽培、輸入、輸出は7年以下の懲役、営利目的の大麻を栽培、輸入、輸出は7年以下の懲役、大麻所持などの場合は初犯であればおそらく執行猶予がつく可能性があります。執行猶予というのは判決確定後に一定期間の間他の犯罪を犯さずに過ごすことができればその刑事罰が消滅するということです。しかし常習性がある、営利目的、所持している大麻の量が多い場合は初犯であっても懲役刑になる場合があります。また再犯の場合はほぼ確実に懲役刑となりますのでご注意を。ちなみに前の動画で日本と大麻の歴史や違法になった経緯を解説していますのでこちらも参考にしてみてください。2番目に台湾です。台湾は大麻の栽培、密輸、販売、これらは無期懲役または7年以上の懲役と2450万円以下の罰金が課されます。台湾ではヘロイン、コカイン、覚醒剤の密輸に関しては死刑になる可能性がありますが、大麻に関しては死刑はありません。それでもかなり厳しい罰則となっております。また使用で逮捕された場合は更生施設に送られることもあるそうです。そのため再犯率は少ないと言われています。3番目に中国です。中国では薬物の密売に関しては死刑を含む厳しい罰則が課せられますが、使用者に対する罰則はそこまで重くありません。所持している量や薬物の種類にもよりますが、大麻であれば2週間の拘留のみで済む場合が多いそうです。しかし被疑者が依存症と判断された場合には解読書と呼ばれる更生施設に3年間収容されます。更生プログラムを終了すると次はさらに3年間の強制社会復帰プログラムがスタートします。つまり全てのプログラムを終了するまでに6年の月日を要します。近年では更生施設の定員オーバーによりそのまま保釈されるケースもあるそうですが、そこまでのリスクは背負いたくありませんよね。ちなみに中国で薬物の密輸で捕まったらほぼ確実に人生が終わると思っていてください。過去に覚醒剤の密輸で何人もの日本人が中国国内で死刑になっています。しかし中国は世界最大の産業用大麻、ヘンプの生産国でもあります。次はシンガポールになります。シンガポールはファインシティと呼ばれるほどの罰金大国です。例えば唾を吐く行為、ガムの所持、ポイ捨て等で罰金があるシンガポールの法律はとても厳しいことで有名です。これは麻薬に関しても同様です。大麻は 500g 以上、ヘロイン 15g 以上、コカイン 30g 以上、覚醒剤 250g 以上の密輸・所持の場合は一発絞首刑となります。100g 以下の大麻の取引、密輸、販売であれば10年以下の懲役または200万円以下の罰金もしくは両方が課せられます。いずれにせよシンガポールでは重い処罰を課せられるのでうっかり所持したり使用したりしてはいけません。次にインドネシアです。インドネシアなら大丈夫なんじゃないかと思った皆さん、それは大きな間違いです。インドネシアもなかなか罰則の厳しい国です。大麻を所持の場合最大4年の禁錮刑、密輸の場合は5年から15年の禁錮刑が課せられます。インドネシアは違法薬物の使用と密輸に関しては世界で最も厳格な法律を設けている国の一つです。2014年にジョコ・ビドド大統領が就任してから
有罪判決を受けた十数人が処刑されています。次は UAE。UAE も麻薬に対しては非常に厳しい処罰を課している国の一つです。大麻の所持は4年の禁錮刑、販売目的の所持や密輸に関しては死刑または無期懲役が課せられます。UAE で注意しなければいけないのは所持の判定基準です。例えば血中に麻薬が残った状態で UAE に入国すると麻薬の所持とみなされ、それに応じた刑罰が課せられます。また靴に大麻の粉が 0.003g ついていたという理由で4年の禁錮刑となったケースもあります。 UAE に行く前には衣服、靴等の持ち物を徹底的にチェックしてから行きましょう。次はイランです。イランも薬物犯罪に対する処罰が特に厳しい国とされています。大麻を 50kg 以上、アヘン 50kg 以上、コカイン 2kg、これを所持した場合は死刑となります。イランでは1998年以降だけでも薬物関連で死刑が執行された受刑者数は1万人以上にもなります。また所持量の制限を超えた場合だけでなく、麻薬組織の最高幹部や密売人をも死刑の対象としています。イランでは近年薬物への処罰について見直しを図っています。今後どのような方向に舵を切るのかが楽しみな国ですね。最後にサウジアラビアです。サウジアラビアは世界で最も麻薬に関する処罰が重いと言われています。サウジアラビアで麻薬の所持、売買、密輸等で捕まってしまうと基本的に公開処刑されることになります。運が悪ければ人々への警告として晒し首にされることもあるそうです。いや恐ろしい、まさに狂気の沙汰ですね。サウジアラビアで薬物に手を出すのは絶対にやめましょう。警察では自供を得るために拷問することさえも辞さない構えです。ということは疑われるだけでアウトです。2015年の半年間の間で100名以上の犯罪者が処刑されています。しかしその約半数はさほど危険ではない麻薬により処罰されているそうです。いかがでしたでしょうか。今回は大麻の罰則が厳しい国を紹介させていただきました。日本を含むこれらの国々はくれぐれも大麻や麻薬には絶対手を出さないでください。もちろん他の国でもダメですけどね。どうしても大麻を使ってみたい人は大麻を合法としている国、アメリカ、カナダ、オランダなどに行きましょう。 MJ チャンネルでは大麻に関する情報を分かりやすく解説していきます。少しでもいいなと思ったらいいねボタンとチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。次回も楽しめるようなコンテンツを用意していきますので通知ボタンも押してくれると嬉しいです。 Twitter とメディアの運営も頑張っていますのでよかったらチェックしてみてください。それではご視聴ありがとうございました。